聖霊の皆によって。主イエス・キリストの恵み、神の愛、聖霊の交わりが皆さんと共に。皆さんおはようございます。今日は私たちマリエ・エイジェン神様の列服記念の感謝ミサのためにここに集まりました。教会の歴史の中に新しい武器、新しいムーブメントを与えてくださった神様の導きと、そしてマリエ・エイジェン神様の貢献、そしてその影響、その力を私たちもいろんな意味で受け取り、それによって生かされてきております。そういうすべての神様への感謝と神様への感謝を込めてご一緒にこのごミサをお捧げしたいと思います。使徒パウロのローマへの教会の手紙。皆さん、神の霊によって導かれる者は皆神の子なのです。あなた方は人を奴隷として再び恐れに陥る霊ではなく、神の子とする霊を受けたのです。この霊によって私たちはアッバ、父よと呼ぶのです。この霊こそは私たちが神の子供であることを私たちの霊と一緒になって証ししてくださいます。もし子供であれば相続人でもあります。神の相続人、しかもキリストと共同の相続人です。キリストと共に苦しむなら、共にその栄光も受けるからです。皆さんと共にヨハネによる福音。祭りが最も盛大に祝われる終わりの日に、イエスは立ち上がって大声で言われた。乾いている人は誰でも私のところに来て飲みなさい。私を信じる者は聖書に書いてある通り、その人の内から生きた水が川となって流れ出るようになる。キリストに賛美。キリストに賛美。どうぞおかけください。マリア・エンジェリシさんの列服、一番お喜びになっているのは、この神様を創立者として抱いているノートルダムの皆さんではないかと思います。どうもおめでとうございます。同時に神様はカルメル会士ですので、カルメル会の皆様方にとっても本当に嬉しいことだろうと思いますし、お祝い申し上げたいと思います。このマリエ・エイジェニ神様の、歴史的な意味というか功績っていうのはその当時のフランスの流れを確認してみると明確に浮かび上がってきます。けどまだ
第二バチカン公会議の前の時代のことです。でも長い間この霊的生活、神の豊かさというものは教会の異界性の中に閉じ込められていた。あるいは聖職者やあるいは修道生活の中に閉じ込められている。で一般信徒の人たちはそのおこぼれをいただくような形だ。ですから多分カルメル会の皆さんもその昔は男子のカルメル会士が第1回で第3回第2回になるのは女子カルメル会で、第3回はだからそのおこぼれを熱心な信者さんたちがいただくという形でずっとやってきた。いわゆる聖なる教会という大きな枠の中に、あるいは袋の中に神様の豊かさとか神様の深さとか神様の温かさ、どちらかというと閉じ込められている。でそういうものではもう限界があるという流れが、実を言うと第二バチカン公会議の前のこのフランスの中に明確です。でその一つが多分皆さんご存じないと思いますが、第二バチカン公会議の一つの流れを育てていったと言われているコンガール神父、フランス人の神父です。でこの神父様は信徒の重要性、いっぱい信徒の教会の中の重要性や役割を明確に打ち出すような神学を育てております。でそれが日本では稲貝美智子さんの「信徒の死」っていう本で生訳のような形で出ております。でこれは一つの流れです。でもう一つの流れは僕がそのセレジアヌに行ってた頃にフランス人の神父様が出した本があります。それは証子と裏にですね、一方通行の、マークとして、そして片方には入ってはいけないと通行止めの長針がある。でそのタイトルは「正義か憐れみか」で正義のタイトルの方はもう通行止めになる。で憐れみっていう方には一方通行、こちらの道を行きなさい。でこれもフランス人の神父様でした。三位一体のフィリッポという、これもカルメル会士で、コンガールっていうのはドミニコ会士です。でそういう流れをもっと根底からこう動かしている息吹がフランスの中に誕生しています。それが幼きイエズスのテレキアです。でこれがマリア・エイジェン神父様に大きな影響力を与えていたみたいです。でこの幼きテレキアの霊性は見事にこれからの教会の霊性は全ての信者、むしろこの弱い人たち、あるいは本当に傷ついた脆い人たちの中に神の働きがある。優先的に神の働きがそこにこう注げかれていくんだっていう流れを打ち出したのが小さい聖テレキアで、彼女が私たちに与えてくれたメッセージっていうのは神の憐れみへの生贄で、弱さを見せれば見せるほど神は飛び込んできてください。神の本質は憐れみであるから。だから正義ではない。正義の前には私たち人間は耐えられないけれども、神の憐れみだったらば神はその憐れみの対象になるものを求めているから、弱さを示せば示すほど神は飛び込んできてください。これが小さい聖テレキアのメッセージであり、これがマリー・エイジェン神父様なんかの心の中にも流れ込んでいる。
でこの3つの流れがこう重なり合いながら教会の固い扉、それが突き破られていったわけで、そこから生まれてくるのがこのむしろ聖なる人々や修道者や聖職者の中に閉じ込められていて、で優先的にそこにあると信じられてきた神の豊かさ、神の温かさは人々の現実の生活の中に実を言うと生きているし生かすことができるはずだという霊性が肯定されるようになってきた。でそういう中でヨーロッパの中に退場してたのか在俗修道会っていうでもまだ修道会っていう名前は与えられてなかったわけで、こういう人たちがまだ戦争中ですね、1941年頃にバチカンに集まってローマに集まって自分たちの生き方を認めてほしいって会議を開いている。でその中でこう自分たちの生き方、バチカンから見たらどうなのかっていうんでバチカンなかなか動かなかったわけで、バチカンは今までの修道生活のイメージがありますから在俗修道者、つまり一般社会の現実の中に生きながらそこに神の豊かさや温かさを証しし、でそれに生かされていく喜びを証ししていくというその生活は修道生活という枠の中では理解できなかったんですね。だからそれが認められるまではすごい時間かかりましたけれども、そういう流れの中にマリア・エンジェリ神様もおいでになったわけで、そこで出てきたものは神の憐れみの前には私たち社会の現実の中に生きている人たちこそ自信を持ってそれを受け取る権利が資格があるというものです。でこの流れの中に実を言うと今の教皇様のメッセージも受け継がれていると言ってもいいかもしれません。今の教皇様は、昨年慈しみのごめ青年という言葉を使いましたけれども、あれ表題がとても間違ってます。原文ではやはり憐れみですから。でこの憐れみこそ神を私たちのうちにおいでになるということを確信してくれる、根拠を与えてくれる唯一のものだと。神の正義でもない、神の愛でもない、神はご自分が作られた命に幸せになってもらい、神自身が人間のことを心配し続けている。でそれをもっともっと浮かび上がらせなきゃいけないし、それに対するもっともっと自覚を私たちは育てていかなきゃいけない。でそういう意図から今の教皇は憐れみということを強調されたんだろうと思います。で今の教皇の言葉の中にはですから今教会が必要としているのは正義でもないから司祭や聖職者修道者たちの生活様式でもなくて、むしろ神の憐れみの光のもとにこの世界に生きている一人一人が尊い存在であり、一人一人こそ神の温かさに生かされていく資格がある、権利があるというメッセージで、これはずっと20世紀の初め頃から教会の中に生まれてきた新しい武器だった。そういう流れの中に今度はこの神様が列挙されたということはとても意味あることだろうと私は思っております。でそれは日本の教会においても非常に貴重な大事なことだと思います。まだまだ日本の教会は聖職者に対する依存が強すぎる。で聖職者にこの指導を仰ぐという形で
自分たちの信仰を支えようとしている。でもそこにとどまっている限りはなかなか前に進めない。今の教皇が願っているところはもっともっと現実の人間の営みの難しさや脆さや弱さ、そして生きることの悲しさをしっかりと見つめながら、それを見て神がいたたまれなくなって私たちの方に飛び込んできてくださる、その信仰を育てていかなければいけない。もっと大胆にならなければいけない。でもっと神を見つめなければいけないし、でもっともっと私たちの日常生活の現実を大事にしていかなければならない。でそれが社会に貢献していくこと、あるいはこの世界に神の支えがあるというメッセージを伝えていく存在に私たち自身がなっていくわけですね。だから今日この列国の記念ミサをもう一度私たち深く味わいながら、この一連の教会の根底に流れているこの方向性をしっかりと確認し、私たち自身が自信を持って神の憐れみのもとに支えられていく喜び、それを本当に生きていくことができますように、証ししていくことができますように、ご一緒にこのご挨拶を受けてまいります。本当に尊く全ての聖聖の源である父よ、今聖霊によってこの供え物を尊いものにしてください。私たちのために主イエスキリストの御体と御血になりますように。キリストによってキリストと共にキリストのうちに聖霊の交わりの中で全能の神父であるあなたに命の源である神よ、福社を記念して主の食卓に預かった私たちの祈りを聞き入れてください。この奇跡の恵みに支えられ、永遠の喜びに導かれることができますように、主キリストによって。主は皆さんと共に全能の神父と子と聖霊の祝福が皆さんの上にありますように。感謝の記念ミサを終わります。行きましょう。主の平和のうちに。閉祭の歌はパンフレット6ページ、カルメン山の聖母への祈りです。